はい、哲也です。今日はね、米政府台湾に武器販売を決定、中国大反発というテーマでお話してみたいと思います。米国務省は8月5日、中型自走榴弾砲システムの台湾への販売を承認しました。販売総額は推定820億円程度になるということですからね、それなりに大規模な武器販売と言えそうですね。そして当然一つの中国を主張する中国政府はね、大反発しています。僕は今回の情報を主にこの記事から得たので、今日はこの記事内容をベースにお話ししてみたいと思います。自走榴弾砲システムというのは分かりやすく言えば戦車部隊のようなものですよね。ただし戦車が基本的に近距離に迫った相手方のね戦車や部隊を攻撃するために使われるのに対して、自走榴弾砲システムは主に自国沿岸に迫ってきている、揚陸艦や上陸用舟艇、あるいは上陸部隊を攻撃する目的で使われる兵器なんですね。もう少し詳しく言えば、自走榴弾砲システムは戦車のようにね、近くの敵に対する直線的な砲撃ではなくて、砲弾を、いわば放物線上にね描く形で飛ばして、比較的遠距離、今回の場合はね、最大射程距離はね30キロということなんですね。その比較的遠距離にいる敵を砲撃するためのシステムだということですよね。なぜ今米国がこのような砲撃システムを台湾に売却するのかといえば、言うまでもなく中国の台湾侵攻が目前に迫っているとの強い認識が台湾米国の双方にあるからなんですよ。いつまでもねお花畑でぼーっとしている日本人にはピンとこないかもしれませんけれども、中国は来年2月に予定されている北京冬季五輪が終わったらいつでも台湾侵攻を仕掛けてくる可能性があるんですよ。当然その時は日本の尖閣諸島も一緒に奪いに来るでしょう。尖閣諸島は台湾も領有権を主張しているので、台湾と尖閣は、セットになっているわけですよね。台湾が奪われ尖閣が奪われるとね、もう沖縄も極めて危険な状態になります。いわば風前の灯火って感じですよね。今こうした事態を憂慮している日本人は果たしてどれくらいいるんでしょうかね。というか、そうなってもどうせアメリカが守ってくれるから安心じゃねと思ってる人が圧倒的に多いような気がします。いかがでしょうか。当然のことながらね、いかに日米安保条約があるからといって日本の領土はまずは日本人の手で断固守り抜こうとしないことにはね、米軍は決して動かないと心得ておくべきでしょう。ちょっと話がそれたので台湾の話に戻しますけれどもね、台湾外務省は8月5日、バイデン大統領が1月に就任して以来初めてとなるね、大規模な武器売却の決定に感謝の意を表明した上で次のような声明を出しました。中国の軍拡と挑発が続く中、台湾政府は国民の命と自由で民主的な生活様式を守るという揺るぎない決意で国防と安全保障体制を強化するだろうとね。現在事実上独立した民主国家の状態にある台湾なんですけれども、中国は台湾を自国の領土の一部と主張し、また革新的利益と内外に宣言していますよね。したがって台湾は中国からの絶え間ない侵略の脅威に常にさらされているわけですよ。もっと言えば中国はいつか必要とあらば武力で台湾を制圧し自国に併合するという意思を明確にしています。いいですか、ここが大事なところなんですけど、中国が台湾に侵攻するという裏の思惑を持っているとかじゃないんですよ。中国はいずれ武力を使ってでも台湾、これ尖閣も含めてですけど、台湾を制圧し自国に併合することを公言しているんです。つまりこそこそ裏で脅しているとかではなくて、侵略するよってはっきり、世界に向けて断言してるんですよね。そして今も中国の戦闘機や爆撃機がほぼ毎日のように台湾の防空識別圏の内外に展開し、人民解放軍は台湾の侵略をシミュレートする多くの演習を繰り返しています。
米国政府は一つの中国を建前としては認めているんですけれども、事実上は台湾を一つの独立国家とみなし、中国に対する防波堤という感覚でいるかもしれませんね。ですから中国からの侵略は絶対に許さないというスタンスを堅持しています。日本、韓国、フィリピンなどの同盟国とは異なり、米国は台湾が侵略された場合、台湾を守ることを公然と約束したことはないんです。これはいわゆる戦略的曖昧さと呼ばれる政策ですよね。あえて台湾を守ると言って中国を刺激することはしないけれども、実際にはどんなことがあっても台湾に対する武力によるいかなる現状変更も許さない、断固守り抜くという本音もちらつかせているわけですよ。今回の大量の武器売却の動きもその表れと言えるでしょうね。現状台湾の軍隊は規模が小さく、戦闘機や艦隊を含む装備の多くは老朽化しています。それでは到底中国軍の侵略に長時間耐えることはできません。したがって米国はこれからも必要な武器の提供は続けることになるでしょうね。今回売却予定の自走式、つまり移動可能な榴弾砲システムは、台湾軍が自国領土に入ってこようとする敵の揚陸艦や上陸用舟艇、あるいは上陸部隊を水際で迎撃することに大きな威力を発揮することが期待されています。台湾はご承知のように島国ですから四方を海に囲まれている上、沿岸の地形が非常に荒くて上陸できる沿岸も限られているので、今回の自走榴弾システムは敵軍の海岸からの侵略防止には大きな意味があると言えそうです。トランプ前大統領は貿易から国家安全保障に至るまで、多くの問題で中国政府とガチンコでぶつかり合い、在任中にはこれまでにないほど、台湾と政府間交流を推し進め、大量の武器販売も加速させてきました。それにはドローン、ミサイルシステム、新世代戦闘機も含まれていました。バイデン政権になった当初は気候変動などの面では中国と協力するなどと公言していたので、これまで台湾への表立った支援は控えてきた面があるんですけどしかしブリンケン長官率いる国務省は香港や新疆ウイグル自治区などでの人権侵害に関してはトランプ政権の姿勢をそのまま踏襲しているので台湾が香港やウイグルの二の舞になることは決して許さないという姿勢を貫く方針のようです。ところで今回の武器売却はバイデン政権、つまり米政府が決めたことですが、他国への武器売却には米連邦議会の承認が不可欠となっているんですよね。さてどうなるんでしょうか。中国の侵略から台湾を守る必要があるという点に関しては、実は米議会では珍しく党派を超えた、つまり超党派の共通認識となっているんですね。ですから、今回の自走榴弾砲システムの販売は問題なく議会承認されることになるでしょう。ところで当然のことながら中国はこうした米国による露骨な台湾支援政策については猛反発しています。中国外務省は早速次のような声明を発表しました。今回の米政府の決定は台湾独立勢力に誤ったシグナルを発し、中米関係と台湾海峡の平和を深く損なう。直ちに撤回を求めるとともに、情勢に応じて正当かつ必要な対抗措置を取ると正当かつ必要な対抗措置の中身がはっきりしないんですけど具体的に述べていないので、これまで米国メーカーへの制裁を科すなどしてきたので、近々それに類する措置が発表されるのかもしれませんね。いずれにしても台湾をめぐる情勢はだんだん厳しさを増していますよ。中国は台湾を完全に併合しないと半導体などの先端技術面で経済成長ができなくなったり、あるいはまた太平洋に抜ける回路も完全には確保できないという状態が続きますからこれは米国に追いつき追い抜けという世界のなんていうか覇権国になりたいという中華思想というのかな、もう中国は世界を支配するという状況を作りたいと思ってるわけですね、中国側は。ですからこの台湾はもう絶対に手に入れなきゃならないと思ってるわけですよね。またおそらく習近平氏は悲願の毛沢東超えを果たして終身国家主席になるためにも
尖閣を含む台湾の併合は近未来の必達目標にしているものとみられます。であるならば、日本人は台湾問題に対してもっと当事者意識を強めていかないといけないんじゃないでしょうかね。もちろん政治家の対応も大事なんですけれども、その政治家も多くの国民によって支えられ、後押しされないとなかなか動かないですからね。今回のバイデン政権による台湾への武器売却決定をぜひとも私たち日本人が自国防衛や安全保障の問題に対して認識を新たにする機会にすべきだと思っております。あなたはどうお考えでしょうか。ではまた。Good luck。目覚めよ日本人。今回のようなお話に興味のある方はぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。